ただ前の様子を伺っています。バックストレッチに入っていきました。ここで6番の上村上がっていきました。じわじわ前に上がって、ここで残り600の鐘。1番の斉藤をまずは抑え込んだ6番の上村です。3番田中は誘導員をかわして前で待つような感じ。1番の斉藤は結局後ろまで下げていきました。切り替えていく2番の柴田が現在は5番手。残りが1周。さあ6番の上村が後ろの様子を見ながらまだペースを上げません。しかしそれを見て1番の斉藤は仕掛けていきました。合わせてペースを上げる6番の上村、バックストレッチ。さあ1番の斉藤が一気に前を捉えていく。5番の古谷は離れています。2番手は6番の上村、後方から2番の柴田が自力でまくって2番手に上がってくる。しかしまだ前とは差がある。1番の斉藤先頭で4コーナーから直線。斉藤先頭懸命に粘る。追ってくる柴田が差を詰めてくる。並んできてゴールイン。